はい、それではですね、続きましてオープンスタック、クラウドスタックの歴史、進化と SDN 対応ということで、私、クラウド利用促進機構の新井がですね、ご紹介をさせていただきますと。はい、自己紹介ですね。ちょっとですね、実は30分しか時間がないんですけどです、ね、スライドをですね、50枚今日作ってきまして、まあ、ポイントをですね、赤で囲ってきまして、ね、手っ取り早く言ってきます。私、新井でございます。一般社団法人クラウド利用促進機構の代表でございまして、まあ、いろいろやってます。オープンスタック、クラウドスタックのユーザー会のですね、まあ、事務局長をやったりですね、まあ、クラウドタックの場合初代会長とやったりいろいろやってましたというところですと。はい、で一般社団にクラウド利用促進機構って何ですか。とりあえずこの CUPA クーパーですね、これだけ覚えておいてくださいと、クラウドの普及と利活用の促進やってますよと。はい、会員募集中です。はい、あといいですと。はい、でですね、オープンクラウド実証実験タスクフォースっていうのをですね、ちょうど今、前に、発表された伊勢さんが、チェアで、私、副チェアでやってますと。まあ、要するにですね、まあ、オープンソースとかオープンスペックベースのですね、まあ、クラウド技術をですね、まあ、みんなで検証しましょうと。まあ、正直、一社だとかですね、各社バラバラにやっているのではですね、もう業界のスピードについていけないというのは率直なところです。というわけでですね、これは覚えるところは OCDT ですね、オクレットと、それだけ覚えてくださいと。はい、でですね、まあ、どういうことやってるのっていうと、まあ、例えばオープンスタックのですね、検証環境、これですね、ホルサムと SX ですけど、こんなのありますよと。まあ、とにかくアクセスすれば、こんなのも上がってます。はい、構築マニュアルもありますよと。はい、でですね、まあ、クラウドスタックの検証環境ですね、この次は発表され IDCF さんのところでね、ですね、ラック1本借りて、勝手に作りました。で、こういう結構ネットワーク的に非常にですね、クラウドスタックとかね、複雑になるんですけども、まあ、こういう構成図とかもですね、アップしてますよと。で、クラウドスタックのですね、管理サーバーも冗長化されてますので、まあ、ぜひこういうのやりたい人、オクネットに入ってくださいねというところです。で、こういう資料もアップされてますと。はい、であとですね、クラウドスタック、オープンスタック比較表っていうのも作りましたよと。これ8月12日に更新しましたと。で、これもですね、アップしてますよというところで、まあ、とりあえず入ってみてくださいというところで本題ですね。オープンソースクラウドの基盤ソフトウェアの、まあ、とりあえずまず歴史から見てみましょうというところでございます。はい、歴史です。まあ、やっぱりですね、Amazon、これ、まあ、非常に重要なところ でちょっと皆さん最近忘れてかけているような気がするんですけど、ユーカリプタスってありますよと。で、まあ、ラックスペース、オープンサック、クラウドサックとかいろいろあるんですけども、どういうような話なんですかっていうと、まあ、実は Amazon がですね、Amazon S3 のサービス出したのってこれ2006年なんですけども、まあ、ここのあたりと、あとですね、EC2 ですね、これが2006年の8月。でこいつらは最初ベータだったんですけども、まあ、正式サービスになってきた。で、ここはですね、非常に大きなインパクトを与えていると。で、ちょうどカロリナ大学で、まあ、Amazon と同じような基盤ですね、使い勝手がいい基盤をですね、まあ、大学内に持ちたいというので、ユーカリプタスが始まった。で、でですね、このユーカリプタス、結構業界内で2009年、特に2009年ですね、結構ブレイクしたんですけど、まあ、いろいろちょっとスケーラビリティとかですね、まあ、障害体制とかそういうところで、ね、ちょっと やや問題ありというところでしたと。まあ、とにかくアマゾンが非常にインパクト、まず業界に対してインパクトを与えてますよと。でですね、一方やっぱりラックスペースですね、これはアマゾンとラックスペース非常に競合しているんですけども、ラックスペースもですね、まあ、ホスティ US のホスティングでは非常に大きなシェアを持っています。で、まあ、ラックスペースもですね、まあ、アマゾンに対抗してですね、まあ、クラウドファイルとかいろいろ買収してたんですけども、まあ、正直、まあ、ついていけんと。実際サービスですね、アマゾンの機能リリースに関して対しラックスペースの機能リリースというのは遅いです。まあ、そういう意味も含めて、まあ、その、まあ、NASA とですね、まあ、ラックスペースの人がごにゃごにゃしまして、できたと。というのはこれオープンサックプロジェクトですね。で、これ5月頃にごにゃごにゃして、7月頃に、2010年の7月頃にまあプロジェクト開始して、まあ、その時にですね、日本だと NTT データさんとか、そういったところがまあ参加されて、さあやりますよということになっています。この後詳しく説明します。で、一方ですね、そのちょうどこの頃ですね、やはりそのユーカリプタスいろいろ流行ったんですけども、まあ、いろいろやっぱり事業と本番で使うにはちょっと辛いねというところもあって、まあ、皆さんそういうところいろんな知見を踏まえた上でですね、独自のですね、まあ、ソリューションを開発して提供している。で、昨日話された、ワカミですね、山崎さん話されたと思うんですけど、そういったものだとか、あとはクラウドサック、これはですね、ちょうど大体時期かぶってるんですね、2010年の、まあ、4月から7月頃ですね、に、まあ、続々リリースされて、まあ、今日に至るというところでございますと。じゃあまずですね、まあ、クラウドスタックとは、オープンスタックのですね、それぞれちょっと機能、あとですね、SDN、まあ、標準のですね、SDN の対応方法について少し見ていきたいと思います。はい、まずクラウドスタック。
クラウドスタックって何ですかと、まあ、アパッチクラウドスタック、まあ、今はアパッチプロジェクトにやってますよと、まあアマゾンみたいなですね、まあ、アマゾンみたいなって言うと語弊があるんですけど、アマゾン EC2 のようなですね、ヤース型のクラウド基盤をですね、作るためのソフトウェアですよと。もともとクラウド .com という会社があって、まあ、シトイクシアに買収されて、その次ですね、ASF に寄贈されたというところで、今はですね、アパッチプロジェクトになってますよというところです。はい。で、まあ、特徴ですね、まあ、マルチハイパーバイドに対応してますよと。KVM でも、全サーバーでも、VMware でも、まあですね、これはこれ VM 誰が使うんだろうと思うんですけど、まあ、使いますよと。で、マルチテナント対応ですね。まあ、当然、クラウドサービスで複数のですね、まあ、ユーザーをですね、多数ユーザーを収容する必要があると。で、それぞれにですね、独立したですね、ネットワーク等やですね、ストレージ VM、そういったものを提供できますよと。で、まあ、当然、セルフポータル、ユーザー用のポータルがあってですね、ポータルから、先ほどオープンサークのポータルあったと思うんですけど、あんな感じでですね、簡単にですね、作れますよというところですね。はい、まあ、アーキテクチャはこんな感じですよというところで、まあ、基本的にですね、クラウドスタックの場合、まあ、ローカルディスクも使っていいんですけども、まあ、プライマリーストレージって言って共有ストレージ使うのが一般的ですよというような話ですね。であと、SDA のオープンフローとかこういうのも一部対応してますよと。これ詳しく見ていきましょう。というところで、まあ、何を言いたかったかという、まあ、詳しくはですね、これここクラウドスタックのセッションじゃないので、この本ですね、この猿の本ですね、書店で見つけて買ってくださいというところで、まあ、クラウドスタックの話はこんなところなんですけども、ポイントはですね、クラウドスタックのネットワークモードですね。クラウドスタックの場合ですね、まあ、2種類のネットワークモードっていうのがありますよと。でこれをですね、ゾーン追加するっていう、まあ、あるデータセンター単位なんですけども、それをですね、クラウドスタックに追加するタイミングで選ばないといけないですよと。で、アドバンスネットワークモードとベーシックネットワークモードがありますと。まあ、アドバンスネットワークモードは、まあ、VLAN ベースでですね、基本は、隔離して、で仮想ルーターを提供しますと。仮想ルーターではですね、ファイアウェルロードバランサーなどの機能とか提供すると。で一方ベーシックネットワークモードはですね、これネットワーク自体はフラットで、代わりにですね、IP テーブルベースのですね、セキュリティグループっていう機能、これは Amazon EC2 にまあついてる機能ですけど、まあ、それとですね、互換の機能で、隔離しますよというところですね。トラフィックをまあ絞って、隔離しますよっていうのが機能としてあります。で一般的にですね、アドバンスネットワークモードの方がまあ事業者さんにはよく使われているんですけども、まあ、ベーシックネットワークモードを使ってサービス提供しているところもありますので、まあ、用途について、まあ、用途に応じて選んでくださいというところですね。で、クラウドスタックを語る上でですね、非常に重要となるのがこの仮想ルーター君というのがおりまして、でこの子はですね、何をするのというと、アドバンスネットワークモードだとこの仮想ルーターというのは、非常に重要な役割を持ちますと。でこの仮想ルーターがですね、上の方にはこのパブリックネットワークと、あとゲストに、まあ、これゲストごとにですね、VLAN、登録した VLAN レンジが自動的に払い出されて、ゲスト A だったらこういう VLAN1100 ですよと、ゲスト B だったら、1100-1 ですよという形で、ネットワークが割り当てられて、それぞれの VM がこうつながって、こっちのユーザーさんの場合はこうつながって、こういう形でちゃんと隔離されたネットワークができると。でハイパーバイダーはまたいでもいいよということになります。でこの仮想ルーターからですね、まあ、VM に対する IP アドレス払い出しだとか、ファイアウォール機能ですね、ロードバランサー、要するにトラフィックここ通るので、ここでですね、まあ、ファイアウォールかけたりですね、ロードバランサーこう2つに割り当てたり、そういった機能をいろいろやってくれるんですけれども、まあ、非常に重要なコンポーネントになっています。でアドバンスネットワークモードの場合ですね、この仮想ネットワーク、この仮想ネットワークを1本作るたびに、仮想ルーターがですね、まあこれ、VM ですけども1個ずつですね、勝手に立ち上がるというところです。で非常に重要で、仮想ルーターはですね、まあ、ない場合、最初のインスタンス作成時に、自動的にこれ生成されますと。でですね、まあ世の中クラウド運用してると、バツッとやっぱり、ホストが壊れるというのはよくあることなんですけども、仮想ルーターさんも、ね、当然乗っているので VM として乗って、ね、壊れますと。でそういう時にですね、中途半端に壊れるとインスタンスの起動がですね、できなくなるというようなことが、まあ、よくありますと。で、まあ、そういう場合はですね、原因を見つけてやって、あこれ壊れてるねということ で、仮想ルーターを破棄って言って一旦本当に、なくしてしまうと自動的に再作成されるのでそれでいいんですけども、まあ、その壊れてるのを見つけたりしないといけないというところ で、ちょっと、ね、時間がかかったりすると。
で、クラウドスタック自体にですね、仮想ルーターの冗長化機能っていうのがあります。でアクトスタンバイ構成でこれ VRRP するんですけども、まあ、これはちょっと後ほどちょっと説明しますけど、まあ、そんなに実績はですね、広いわけではない。まあ、あのサービス事業者としてちゃんと使っているところもありますし、そうじゃないところもありますよというところです。はい、でクラウドスタックのですね、まあ、SDN 対応方式ですね、どういうふうにするんですかっていう話ですけども、クラウドスタックの場合ですとデフォルトでですね、すみません、クラウドスタックはですねプラグイン形式で、こういうのができますよと、まあ、ストレージとかネットワークとかそういった機能をですね、プラグイン形式で切り替えることができますよと。でプラグイン用のフレームワークがあると。でこれ実際にそのどうなっているかというと、クラウドスタック自体は Java で書かれていて、そのですね、ネットワークだとネットワーク用のプラグインの、まあ、クラスをですね継承して、でそのメソッドをですね、まあ、実装してやればいいですよというところですね。でそれをですね、まあ、クラウドスタックのコンポーネント XML という付箋に入るがあって、そこに書いてあるというところでロードできますよというところです。まあ、もちろんですね KVM のホストとかで使う場合ですとすると、まあ、それにまあ OpenV スイッチインストールして設定しておく必要がありますけど、こんな形で使いますよと。だからここはね、あのクラウドスタックの場合だと現状は REST API とかでつながっているわけではなくて、普通にですね Java のですね、まあ、JAR をまあ組み込んでメソッド呼び出しということになっています。はい、じゃあその次ですね、オープンスタックの説明の方をちょっとさせていただきます。でオープンスタックですね、まあ、先ほどデモあって私の方が先に説明すればよかったんですけども、まあ、非常にですねオープンソースのクラウド基盤ソフトウェアとしては今デファクトになりつつありますよと。で非常にですね、あの多数のですね開発者が参加してますよと。9月4日現在だとまあ1万1000人とすごいなというような状況でございますと。でまあ、いろんな機能を持ってますよというところで、まあ、ある意味ですねクラウド界の Linux みたいなですね、立ち位置になりつつありますよというのがこのオープンスタックさんです。で今日ですね、まあ、オープンスタックですね、まあ、コンポーネントに分かれています。まあ、昔はですね Nova と Swift しかなかった楽だったんですけども、今ですねいろんなコンポーネントができてきて、例えばね認証の管理するためのキーストーンであるだとか、ブレックストレージですね、これは例えばまあ、ストレージ側の持っているスナップショット機能だとか、ルンの作成機能ですね、そういったものと連携して、ストレージ側でですね、スナップショットを取ったり、そういうことができます。でグランスは、オブジェクトストレージへのイメージとかスナップショットの保存機能ですね。で Nova は、まさに VM の起動とかを使われるところです。で今日最も重要なところはこのニュートロンって、まあ、旧クアンタムなんですけども、仮想ネットワーク。SDN も含めた仮想ネットワークの制御を行うところです。で、ここについてですね、これからちょっと説明します。あ、その前にオープンスタックのリリースサイクルを始めます。でですね、まあ、オープンスタックですね、顕著なですね、リリースサイクルありますよと。でですね、まあ、機能がちゃんと固まってなくてもですね、テストされなくても、まあ、リリースされるという、こう結構ね、このあたり、すごい状態だったんですけども、最近はですね、結構安定してますよと。で今ですね、今の最新はグリズリーですよというところで、まあ、ハイパーバイザーの追加だったり、まあ、ストレージだったり、そういった部分のですね、機能強化が行われていますと。で次はですね、ハバナが10月に出ますよというところです。でこのハバナ向け、どういう機能が、まあ、追加されるんですかっていう話ですね。まあ、やっぱりメータリングですね、課金のためのリソース利用用集計、ここはちょっとオープンスタック弱かったんですけども、こういうところですね。あとですね、オーケストレーションのですね基盤ですね、まあまあ、Amazon でいうクラウドフォーメーションですねの、ようなですねところが出て、コンポーネントが出てきますよというところで、まあ、あとですねネットワーク周りも強化されてますよというところで、さらにですね、まあ、クラウド基盤として利便性の高い環境になりますよというところです。さあ、じゃあネットワークの方をちょっと見ていきましょうねというところですね。先ほどのですね、あのセッションで結構いい例があったんですけども、まあ、例えばですね、ネットワーク自分で定義して作ったり、ルーター定義したりですね、そういったことができますよと。で、まあ、まあ、難しい例だとこれですね。まあ、このグローバルのネットワークに対して仮想ルーターをこうピッピッて定義作ってやって、インターナルネットワークですね、この場合だと1つのユーザーに対して2つこうピッピッて作って、ここでテナント収容しますよと、こんなようなことがね、やろうと思えばできます。はい、でこの、これをやるためにですね、オープンスタックはこのニュートロンっていうコンポーネント、ネットワークのコンポーネントをですね、まあ、切り出してこれをニュートロンとしてるんですけど、これを使ってやりますよと。でこのニュートロンって 何するんですかっていうと、まあ、ネットワークアザーサービスですね、ナースの提供しますよと。
まあ、その VM のコントロールですね、仮想サーバーの起動だとか操作、そういったものとネットワーク、仮想サーバー間をどうつなぎますか、ファイアウォール機能だとか、ロードバランサー機能どう提供しますかっていうのを別にですね制御するというところですね、がまず一つですね。あとですね、複数のネットワーク技術に対応ですね、まあ、今後いろいろ出てきますけども、そういった技術に対して対応できる、まあ、柔軟に対応できるようにプラグイン形式にしますよというようなことにニュータロンの目的としてあります。はい、でアーキテクチャはですね、こんな感じですよというところですね。基本的に物理ネットワークの制御はニュートロンから行います。さっきデモで出てましたけど、例えば、まあ、仮想ルーターとかですね、ピッピッて作ってましたけど、まあ、あれ実際には物理に反映されますよと。でそういったところはですね、このニュートロンさん経由で行いますよと。なんで、まあ、CLI からピッピッてこのニュートロンを叩くのと、この、NOVA ですね、インスタンスの起動とかそういうタイミングでインスタンスをつなぐとか、そういったところもこのニュートロン。で重要なのはここニュートロン API で、ここ API ですね、この API を経由で叩かれる。この API が定義されていて、この API を各 SDN の実装とかで作ってやらない、あ、実装してやらないといけない。そういう意味でちょっとクラウドスタックとそこの API の、まあ、誘導といいますか、あの通信方式が、まあ、異なりますよと。で大体はですね、まあ、あの、まあ、さらにですね、エージェントが SDN の場合だとかは、エージェントがですね、それぞれの KVM ホストにですね入っていって、そちらですね、バーチャルスイッチに連動して設定を入れ込んでやるというような形、まあ、場合によってはハードウェアスイッチに設定を入れ込んでやってもいいんですけど、このあたりはまあ SDN さんでちゃんと SDN の所有者でちゃんと実装してくださいねと。オープンスタックまではここちゃんとこう用途に合わせていただきますので、あとはよろしくやってくださいというのがこのアーキテクチャになります。はい、でですね、まあ、じゃあどうやって設定するのっていう話なんですけども、まあ、設定方法はですね、ディストリビューションによって依存しますよと。で、まあ、デブスタックっていって、まあ、1台の PC でも簡易なオープンスタックがあるんですけども、例えばその例だと、まあ、エトセニュートロン、ニュートロンコンフっていうのがあって、まあ、そこでですね、コアプラグインっていうところで選ぶことができますよと。あとですね、サービスプラグインっていうのもあって、これでですね、ロードバランサーサービスとか、ファイアウェル等のですね、サービスをね、組み込んだり、組み外したりすることができますよというような、実は設定ファイルになっています。はい、で機能ブロックってどんな感じになってるんですかと、まあ、ニュートロンの中の方話ですね、まあ、ニュートロンサーバーさんがいますよと。でエージェントさんは各々のコンピューターノードとかにいますよと。あとですね、さっき その、まあ、サービスプラグインの機能を提供するためのプラグインエージェントさんとかありますよと。で、まあ、表示についてくるのは DHCP エージェントさんと L3 エージェントさん。 DHCP エージェントさんはまあインスタンスに対してですね、まあ、あの IP アドレスを洗い出すので、これはまあ楽なんですけども、この L3 エージェントさんっていうのが、まあルーターですね、仮想ルーター提供して機能をルーティングだとかそういうのを行いますよというところで、非常に重要なコンポーネントになりますと。はい、でこの L3 エージェント、まあ、実際はですね、これ、まあ、オープンスタックの仮想ルーターの実装の一つではあるんですけど、こんなもんですよと。で、まあ、主な機能ですね、メタデータ提供したりですね、フローティング IP 提供したりですね、L3 ルーティング、まさに L3 ルーティングしますよというところですね。まあ、パブリックネットワークごとに1つ作ります。テナントに1つじゃ、オープンスタックはクラウドスタックと違って、テナントに1つじゃないんですね。ではなくて、この L3 エージェント、要するに仮想ルーター、パブリックネットワークに1つでできてもきますよというようなところ。で、ホルサムではですね、L3 エージェントというのは対地障害点だったんですけども、グリズリーではですね、L3 エージェントというのは複数設置可能になりましたよというのが、状況ですよと。まあ、ただ、このあたりはあんまりまだ、ちゃんと評価とかされてないと思います。まあ、ぜひ評価してください。さあ、そういうわけで、まあ、今クラウドスタックとオープンスタックの、まあ、アーキテクチャについて述べたんですけども、まあ、結構ですね、標準のクラウドスタック、オープンスタックをそのまま、まあ、大規模、中から大規模ですね、まあ、100台以上のノードですね、で実環境を作ろうとすると結構ね、苦労しますよと。でまずですね、まず仮想ルーターさんですね、まあ、L3 エージェントもそうなんですけども、まあ、単一障害点になりやすいですよと。クラウドスタックもオープンスタックも、まあ、それぞれですね、上場構成って可能なんですけれども、まあ、その上場構成のちゃんと実績あるかと、ノウハウが溜まってるかというと、実はそんなに溜まってないですよというところ。あと難しいのはですね、仮想ルーター自体のリソースが結構消費されますよと。まあ、仮想ルーターはですね、大体CPU と 1GHz で、だからメモリ512とか、まあ、固定でですね、やるんですけど、じゃあどんだけがいいんですかと。お客さんによってその、まあ、実は仮想ルーター流れるトラフィックっていうのは全然違います。
ある特定のお客さんはまあバーッと流れていて、ロードバランサーもフルで使ってるけど、他のお客さんはちょろちょろ。でそういうのに対して一律、まあ、512MB ずつメモリを割り当てましょうとか言うと、結構リソース消費してしまいますよというところで、じゃあこのサイジング結構難しいというところですね。まあ、お客さん最初は使わなくても後で使い始めたりするので、まあ、そういうところですね。まあ、本当言うとその動的に変えれるのがいいんだけど、そういうふうにはなってないというのは現状です。でまあ、そういう意味 で、 ですね、まあ、スケーラビリティの制約になったりトライクのボトルネックになるっていうのがまずあると。で、まあ、あとですね、当然 VLAN ベースでやってると、まあ、マルチテナントのですね、収容数に対して制限が出てきますよというところです。はい、あと結構あるのは特定フローのコントロールですね。今ですね、クラウドサービスではですね、まあ、VM 間の接続に関して内部ネットワーク提供するっていうところですね。まあ、さくらさんのクラウドなんて非常にあのネットワーク簡単に作れて、私結構好きなんですけども、まあ、内部ネットワーク作れますよと。あと Amazon VPC タイプにですね、平気もですね、まあ、Ncomさんの場合、Ncomさんまだか、KDDI さんの場合だと、例えばそのまあ、MPLS 網に対してですね、つながってあのクラウドと直につながるよというようなサービスとかやられてるんですけども、そういうようなですね、要するにまあグローバルと直につながらない VM さんたちがでできてくるクラウドサービスの場合だと、 NTP とか DNS アップデート、あとですね監視、こういうのはどうするのっていう話が出てきます。で、まあちゃんとセキュリティ的には保った状態なんだけど、ただ一部のトライクはですね、ちゃんと通るようにしたいというのはまあ実際需要としてあって、まあ、そういうところですね、まあ、トライクベースのルーティング、SDN に対応できないかというような需要が出てきているというのが現状であります。はい。というわけで、あとはですね、各社の SDN ソリューション、これ、まあ、オープンスタックとクラウドスタック視点でですね、ちょっと私の方でヒアリングしてきましたので、そこをちょっとまとめて説明したいと思います。はい。まあ、ミドクラさんとストラトスフィアさんとあと VMAIR の順番でちょっと説明しますね。ミドクラさんですねと、まあ、この、詳細はですね、明日、ダンさんが話されるのでそこで聞いてくださいと。で、ミドネットなんですけども、まあ、結構、まあ、面白いあのところで、一つはまあやっぱりヤースクラウドに特化してるっていうのがまあ一つあるかなと。で結構ですね、まあまあ、L3 とかですね、L3 機能もちゃんと提供してますよっていうのと、まあ、L7 までをカバーできますよっていうようなところが面白いですね。あと結構スケーラビリティに対して、アーキテクチャ的にあの設計されているっていうのはあります。これ結構重要なところなんですけども、そのまあ外部との接続の時に BCP ゲートウェイ、これミドネットで提供してるんだけど、そういったところもまあスケーラビリティ考慮されてますよというところですね。でオープンスタック対応の場合アーキテクチャどうなってんのっていうところ、実はさっきの、まあ、オープンスタックのアーキテクチャと変わらなくて、でそこがですね、それぞれミドネットのプラグインであったりミドネットの、まあ、コントローラーが入ってくるというところですね。でミドネットさん面白いところ、この構成情報ですね、これも分散データベースに入っていて単一諸外点がないようになってますよというところです。まあ、なかなか面白いですよというところ。まあ、今後ですね、オープンスタックの幅なサポートだとか IPsec、VPN とか対応してきますよというところなんですけど、これはですね、ブースで聞いていただければと思います。はい。で、その次にですね、あ、これはアーキテクチャ、そうですね、あ、言いました、さっきの通り。まあ、ここ REST API でやりますよというのと、まあ、CLI も対応しますよというのと、まあ、GRE でトンネリングしますよというところですね。はい。あと、クラウドスタックですね。これがですね、4.2 でですね、対応しますよと。4.2 もうコードは入っていて、まあ、4.2 リリースしたら自動的に入りますよという今状態になっています。で基本的にはアドバンストモード、ネットワークモードで提供して、まあ、先ほどのですね L2、L3、まあの、まあ、FireEarl とか、ロードバランサー機能というのもミドネット側で、提供してますよというところですね。でこれ、まあ、画面見れば、あ、すみません。でアーキテクチャはですね、これ実はクラウドスタックでもオープンスタックと、まあ、あんまり変わらないんですけども、まあ、クラウドスタック用に要するに JAR ファイル入れてやりますよと。でミドネット API 経由でミドネットさんに接続しますよというところですね。であとまあエージェントがあるので、そこがエージェントがですね構成情報を取ってきて、トンネリングとか設定してくれますよということになっています。で、まあ、画面見るとこれ分かりやすいんですけど、これクラウドスタックの GUI ですね。でネットワーク定義ってクラウドスタックできるんですけど、その時にですね、まあ、普通はここバーチャルルーターっていうのがデフォルトで選ぶんですけども、ここでミドネットっていうのは選べるように、例えばファイアウォールのところでバーチャルルーターの代わりにミドネットを使いますよというようなですね、そういうことができるようになると
というところで結構 GDI 的にも統合されていますよ。はい、はい、ではですね、その次にストラスチュアさん行きますよと。はい、先ほど浅場さんが話されたのでここを省略しますよと。で、まあ、ここのところですね、結構インフラのですね、物理的な制約を受けない、まあ、柔軟なですね、設計できますよと。まあ、結構図とか見てるとですね、アーキテクチャはきれいに非常によくできて、きれいにできているのっていうのが私の印象です。で、柔軟なですね、モジュラー型のシステム構成ができるようになっていますよというところですね。はい、でオープンスタック対応ですね、これは10月にアルファ版提供予定とのことでしたと。で詳細はですね、ブースに行って聞いてください。で、提供機能としてはですね、まあ、簡単、まあ、ニュートロンですねのビューリッジ API を通してですね、SSP の仮想ネットワークを作成できますよというところで、まあ、先ほどのですね、スライドの、あ、すみません、先ほどのデモのようなですね、内容ができると思います。で、あとですね、まあ、ストレージソリューションのサポートとか、Swift とかがね、ですが、こういうのもですね、今後のロードマップの中に入っているというところは面白いところです。で、クラウドスタック側は、もうオープンスタック側よりも早くですね、対応されていて、まあ、ここにブロック2がありますけど、こんな形ですね。まあ、実は結構似てるんですけど、クラウドスタックのマネジメントサーバー側に SSP のプラグンを入れて、SSP、SDN、まあ、これコントローラーですね、ここと通信しますよと。で、それぞれのエージェントのところ、ホストに、SSP のエージェントが入っていて、こいつがですね、VLAN の設定とか OBS の設定とかしてくれますよというような感じです。で、実際に今ですね、まあ、L2 セレクティ、要するに、まあ、異なるですね、データセンター間のですね、コンピューターノードですね、一つのクラスターに、まあ、クラウド作的な一つのクラスターに登録したりですね、そういったことがもうできるようになってて、あとですね、そういったときに、まあ、要するに L2 的にくっついてしまうんですね。でそこでですね、まあ、当然ブロードキャストどうするのっていうところで、そういったですね、権限機能とか、そういったオフロード機能とか、そういったものを敷いてますよというところですと。で、クラウドスタックに関してはですね、まあ、ストラスフィアさんのところで、まあ、日本人のですね、コミッターさん、いまして、河合さんっていう方ですけど、結構頑張って活躍されていますというところです。はい。あとは、VM や、まあ、旧西田ですね、の話ですと。まあ、これも多分ブースありますね。はい、ブースに行って聞いてください。で、まあ、とは言っても、まあ、ちょっと説明すると、まあ、西田 NVP と、まあ、VM や VCNS を、まあ、順次統合していきますよということなんで、まあ、ここどうなってるのか私も非常に興味があるんですけど、聞いてくださいねと。で、まあ、トレーニング方式としては SCC とか VXLAN など、まあ、複数サポートしてますよ。まあ、一番早く、やっぱり早くからですね、まあ、クラウドスタック、オープンスタックのですね、オープン SDN 対応してますので、まあ、結構ちゃんと取り込まれて、まあ、あと評価しているベンダーさんも多いというのが今の現状ですと。はい、でオープンスタック対応ですね、まあ、こんな感じで、まあ、古くからディアブロからですね、まあ、対応してますよというところですね。まあ、先ほど言ったニュートロンプラグイン提供して、まあ、密な連携してますよというところですと。で、まあ、今後ですね、まあ、NVP 3.0、まあ、機能追加対応ですよという話なんですけども、この後ちょっと画面があるのでちょっとお見せすると、まあ、これ、オープンスタックの、ホライズンの、まあ、ダッシュボード、ホライズンっていうんですけど、そこにですね、西田のメニューが出るようになっていると。で、ここは優先で見てる画面ですね。で、こんな感じで、ネットワークの、トポロジーも見えますよというところです。で、その次にですね、クラウドスタック側はですね、4.1、4.2でも入りますよと。もう実際、クラウドスタックの中のコードとして入ってますよというところです。はい。でこれ、まあ、クラウドスタックの GUI なんですけども、例えばどんな感じでやるかというと、インフラストラクチャーで、NVP のコントローラーの追加ができますので、そこでですね、まあ、コントローラーの IP アドレスとか、あと、まあ、パスワードとか打ってもらって追加しますよと。で追加したら、まあ、さっきの緑倉さんと同じ感じですね、ネットワークのところで、その仮想ルーターの代わりにですね、西田の、西田が選べるようになるというような、設定になっています。はい、でこれですね、クラウドスタック 4.1 ベースの、まあ、6月の話なんですけども、大体こんな形で、まあ、一概にあの SDN 対応といっても、じゃあ SDN でどこまでやってるのと、まあ、ファイアウォールとかロードバランサーまで提供してるのとか、そういったのは、あります。で、それ、まあ、ここ今、ビッグスイッチターも入ってますけど、こんな形でですね、なってると。で、ミドクラさん、今これマスターだから 4.2 で入りますよというようなところですね。この時点では SSP は今レベルになっているというところで、まあ、今後ですね、こういったところ増えてくるんじゃないかというのが期待されています。はい、で、先ほど言ったそのオープンクラウド実証実験でですね、検証をやりたいと思います。ぜひよろしくお願いします。というところで時間になりました。オープンクラウド実証実験であるとか、オープンスタックユーザー会、クラウドスタックユーザー会、こういったですね、情報だとか検証をやっていきたいと思います。ぜひですね、皆さんのご参加お待ちしております。
ご清聴ありがとうございました。